月11日月曜日、時刻は夜10時若干過ぎまして、10時5分を回りました。SLTV が毎週バーチャルワールドであるセカンドライフ内から生放送でお送りしておりますセカンドライフの旅番組、たびたび夢大陸のお時間でございます。今回もバーチャルワールドであるセカンドライフ内の素敵な場所をご紹介しながら旅をしていきたいと思いますよ。本日ナビゲーターをしますお手伝いございます、よろしくお願いします。ウェイ、はい、ではじゃあまずはクリオネさんから言ってみましょうかね。はい、では自己紹介の方お願いします。はい、皆様こんばんは。今日はなんかちょっと過酷な旅ということなので、あの久しぶりにレイヤーだけの服を着てみましたよ。楽しみにしています。今日もよろしくお願いします。はい、よろしくね。はい、そして続きましてメルモさん、自己紹介お願いします。はい、こんばんは、メルモです。パパ、まあクリオネさんと違いまして、私全身メッシュでございます。でもちゃんとやるやる対策は練ってきてますので。なるほど。あ、今日はなるほど、はい、先週のテツのようにはならないそう、おテツのそれこそおテツのテツを踏んであの学びまして、あの特にほら私おテツと違いまして女性ですのでそうですよね。はい、なるほど。もっとまずいということで、なるほど、対策の方はちゃんと練ってきました。はい、楽しみにしてます。素晴らしい。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。言い訳をさせていただきますと、私も何かあっても大丈夫なようにいつもパンツも履いてるんですけれども、なんせこの間はですね、服をですね、服じゃないや、買ったガンを追加装着ではなくて、買ったガンを服と間違えて入れ替えるにしてしまったんでね、全てが全部飛んでしまってね、スッポンポン&、ね、ショートガンを持ったままスッポンポンになってしまったんで、ね、あのね、バッチリ録画残ってたよね。残ってた、あれ見たけどさ、もう一回後ろ向いててよかったなと思ったよ。ケツ丸見えだったよね。ちょっとメルさんがちょうどカバーしてて、そう、ね、ちょうど私の、まあ内閣戦場にいたんだけど、でも 全員が映るように、ね、カメラさん考えてくれてるから、そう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 、ちょうどない具合にね、ちょいずれたよね。うん、あのメルさんカバーしつつ、でクリさんがあれなんか透明になったよとか言う、えみたいな見たらだってあの全員黄色いのが消えたんだもん。ね、届いた。大変失礼いたしましたという感じで、あの詳しく状況を知りたい方は、アーカイブの方でね、先週のまだ残ってます。はい、見ていただけたらと思いますけれども、では、気持ちを改めて、お部屋してみたいと思いますけれども、本日旅する場所はこちらでございます。セカンドライフの空の旅、ハリウッドエアポートシム&SNO シムを旅します。ウェイ、飛行機乗るの楽しみ。飛行機乗るの。山下達郎さんのライドオンタイムを歌ってやろうかなと思ったぐらいの、はい、メルモンさん飛行機乗りますよ。もう今日はですね、もう今またモニちゃんがいい感じでね、こう今周りを撮ってくれてますけれども、あのセカンドライフの中でもメインランドでもね、もう乗り物、飛行機乗り物のメッカと言われるハリウッド空港からですね、今日飛び立ちまして、で新たにできたですね、新しいエアポートがこの度出来上がったということなので、そちらの方にみんなで飛行機を飛ばして行ってみようかななんていうふうに思っとるわけでございますよ。はい、先生。はい、何でしょう。あの、すいません、私たちも飛行機操縦するんですか。最初そのつもりでおったんですが、多分、うん、飛び上がるまでに1時間以上かかると思われます。そうね、そうね、そうね。一からあの操縦の方法を教習しないといけなくなりそうなので、今日は同乗していただきますという感じでございます。はい、今ねスタッフチャットの方でね、うん、飛行機に乗ると聞いてクリさんのテンションがアップしましたね。クリさんのテンションもテイクオフっていう風に打たれてますよ ね、何もしなくていいんだって楽だぞみたいな、やったやったっておいて、実はじゃあ一人ずつ乗ってもらいましょうとかって急遽切り替えるっていう
ああそしたら急に落ちるかもしれないねセカンドライブビューワーがクラッシュしちゃうかも、はい、ビューワーがクラッシュしたって戻ってこれ戻れないとかそうそうそうで戻ってこないっていう、ね、そうそうそう、うん、じゃあ見てるからとか安心してるからそうそうそうもうねもう今日はそんな心配をねせずに安心していただいてセカンドライフの空の旅を満喫していただけたらという感じで思っておりますよ。はい、はいはい、では旅に出発する前にこの番組のスポンサーシムの皆様をご紹介いたします。はい、この番組の提供シムはジャパンミュージックランドエリア86以上のシムの提供でお送りいたします。これから約1時間皆様よろしくお付き合いくださいませ。ウェイ、よろしくお願いします。はい、というわけでございまして、先ほどもねちょっと触れましたけれども、今私どもがいるところなんでございますけれどもあの、はい、ハリウッドエアポート、ね、ブラックシーみたいなブレイクシーというねなんかブラックシー言っちゃうんだねブレイクシーというねメインランドにあるところの一角にあるハリウッドエアポートといってねまあセカンドライフの空港もう老舗中の老舗で乗り物マニアにはもう飛行機乗り物のメッカと呼んでもおかしくないようなね言わずと知れた有名な空港なんですけれども、うんうんうん、ここももう番組1時間やっても十分できるんですけどもやっぱそれだけじゃせっかくなんでね、うん、っていうのもありますので、うん、そしたらこの度新しくですね今度ここからちょっと行ったところにですね、うん、なんと6シムを使ってですね6シムすべてが空港という新しい乗り物スポットができたということなのでそちらの方とじゃあちょっと両方行ってみようかななんていうふうに思って今日この旅々をお送りしようかなというふうに思っておるわけでございますよ。はい、では行ってみたいと思うんですけれどもまずね今ちょうど滑走路が目の前に見えますけれどもね、ハリウッド空港でこちらもねちゃんとこの乗り物の何て言うんだろ う, こう降りるルールがありまして向かって右側の滑走路2本あるうちの、はい、これのうちの右側の 18R という方が着陸する人専用の滑走路降りる人はみんなこっちから降りてます、はい、で左側の 18L の方は離陸専用の滑走路なので飛び立つ人はこっち側を必ず使いますよという、ここから旅立たないでくださいってストップのあれがついてるね、うん、そう、着陸側の方にはね、うん、No take off on this runway ってね、うん、透明プリップでね、うん、使わないで出てますけどもね、うん、はい、そんな感じでね滑走路以外のところでは誰でもね物がレズできるので自分の飛行機を出してここから飛び立ったり着陸したりあとはこの周辺にもいろんな滑走路を兼ね備えたシムなんかもいっぱいありますのでそちらの方に降り立って、まあ、飛行機乗って運転して遊んだりなんていうこともできちゃうスポットなんでありますよね。はい、じゃあねちょっとね、今度は移動してみて、見ましょうかね。はい、では皆さん左の方にお願いいたします。こちらでございます。今ちょうどね飛行機いないけど、うん、私たちオープニングやってる間ねねちょうど飛行機降りてきてもう本当にまあ、皆さん立派な飛行機持ってらっしゃるね。本当ね。結構いいの持ってのジェット機の大きいのとか来てたもんね。多いでしょ。ね、今本当かっこよかったよね。ガラーンとしてて、うん、ね今ちょうど時間帯的に海外やっぱ朝とかお昼だからちょうど今お仕事で行っちゃったりしててみんないないのかなっていう感じで。そうね。昨日なんかもものすごい昼間いっぱい。もうあちこち飛ばしててっていう感じでねございましたけれども、はい、でね空港の周りにはね飛行機屋さんがこうねキャプテンがいるよ。キャプテン、キャプテンがいる。あそこほらほら本当だ、かっこいい。あ、さっきの飛行機できた人だ。うん、バリックって書いてある。あ、そうだ、うん、さっきエアバス的な大きなね、うん、滑走路止まってましたけども、あの機長さんなんでございますかね。 CEO ね、かっこいいね。 CEO って書いてある、うん、ね、代表の人なんだかもしれない ね。でね、この周り見てもらうと飛行機屋さんがやっぱりこうねテナントで入ってるので実際飛行機ない人でもデモレザーなんかもあるのでそのデモを使ってここの空港を使って乗り物遊び、飛行機遊び、ヘリコプターなんかも遊んだりっていうこともできるようになってるんでございますよ。はい、
そしてですね、この周りはすべて海になってるので、あの、うん、ヨットなんかもねこの辺流行ってて、うん、ヨット乗りの船乗りさん系なんかもねいっぱいいらっしゃるので、うん、でちなみにあのヨットの愛好会なんかいろんなクラブなんかもあったりするので、まあ、飛行機だけじゃなくって船遊びも楽しめる絶好のポイントという感じでね、あの理解して前に来たのなんだっけ、旅の特番の時でした。ね、あれ来た時は旅の特番の時に200回の時、そう、200回の時か、あのヨットにみんなで乗って途中で、うんうんうん、上陸してインフォメーションしたとこあるでしょ、あそこがこの、はいはい、ハリウッドそうですよね、うん、でここの北側の端っこのところからね上陸して、うんうんうん、であのそこだけ見たんですよね、そうそうそう、でタケル君があの、ね、滑走路塞いでてそこいると、そう、怒られてましたよね、あ危ないぞ危ないぞって怒られちゃってたっていうね、はい、そこなんでございますよ、うん、はい、でもねこれちゃんとね空港のねこっちの方来るとターミナルとかもちゃんと作ってあって、あ本当だ、結構凝った作りになってるんでちょっと実際行ってみたいと思いますけれども、こちらがねハリウッドエアポートのメインターミナルになってると思いますね、はい、でこれちゃんと上見るとあの飛行機の搭乗口とかがあるでしょ、うんうん、チューブみたいなやつが日本、うん、これちゃんとね、うん、あの飛行機乗りたいとき、例えばクリオネさんとかメルモさんみたいにあの飛行機持ってないけども乗せてほしいななんていう人はここの搭乗口のところ登って待ってると、うん、人いるの分かるとねさっきのあの旅客機みたいな人つけて乗っけてくれたりなんていうことも、はい、してくれるんで、素敵、もしあのなんかそのヒッチハイク的な、そうそうだね、逆に言うと、ね、この搭乗口で立ってると、ね、あの人は乗せてほしいんだな的ななんか共通な合図というかみんな認識をしてるので、こう立ってると、うん、運がいいとこう飛行機をつけて、あ俺の飛行機乗ってくかいみたいな感じで乗せてくれるオーナーさんもいらっしゃったり、もうなんかカメラマンがね乗るか乗るかって言われたら、そうねモニちゃんがあのカメラ打ち合わせにしてる時に、ね犬乗るって言われて、あ犬お散歩中だから乗らないって返信して乗らなかったというねことらしいですけどもね、うんうん、はい、こんな感じでメインのねターミナル、ここに黄色いのがほら、うん、パッセンジャーズウォンデって書いてあるもの、お客さんを求めるっていう広告が出てますね、そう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 、でね基本的にこのターミナルパッセンジャーグループがあるみたい、お客さんのグループ、そう面白いね、パッセンジャーズオブ SL グループってあるね、そう、ね、このグループもあるんだけど基本的にはねもうターミナルグループ入ってなくてもいいんだ、あの普通に例えばこのまま上に上がって、うん、あの搭乗口のところで待ってると、うん、あそこにお客さんとか人がいるじゃん乗りたいのねっていう感じで来てくれるっていう感じになって、これどこの空港でも共通になってるんで、まあもし宇鉄も乗せたことある、俺は逆になんだろう、そこまで立派な飛行機は持ってないので何立派な飛行機しかそういう乗せられないの、そんなことないでしょ、いやそんなことないけどもね、うんうん、どっちかっつうと俺の場合はね、なんだろう、フレンドの日本人の人が作った第二次大戦中の日本戦闘機ばっかり軍の飛行機そうだからね、うん、逆にそれ欲しいんだけどどこで売ってるのっていう IM はしょっちゅう来ますね、あ逆にそっちの方が多いですね、はい、ね、そんな感じでターミナル来るとターミナルの中もこうやってお店のベンダーが各ショップさんのベンダーなんかもあったりするんで、こちらの方でゲットしていただくことも可能なんでございますよ、はい、うん、じゃあちょっとですね、今日移動する前にちょっと早めなんですけれども、うん、インフォメーションの方をこちらのターミナルからお送りしていただきたい、どこでもいいの、はい、この階段の上とか、そうですね、この階段の上いいかもしれないですね、はい、お邪魔にならないかしら、大丈夫です、あもう逆にターミナルの中の方が誰も入ってこないんで、あそうなのか安心です、じゃあここで用意しますか、はい、じゃあそちらの方でちょっとお待ちくださいませ、はい、はい、あちゃんとソファーとかあるから、じゃあソファーに座っちゃおうか、ピッよいしょ、でもねほんとね逆にこのね空港はねお客さんで来る人とか乗せてもらったり見に来る人っていうよりかはもう自分で操縦をしに来る人がほとんどなんで9割ぐらいなんで、だからターミナルの方がね逆にインフォとかするんだったら誰にも邪魔にもならないかなっていう、そういうことなのね、ね、はい、お、ね、ちょうど滑走路バックにいい感じに、いい感じに、ね、
なってますけれども、はい、はい、では行きますよ、はい、お願いいたします、はい、たびたび夢大陸スポンサーSIMから今週のインフォメーションをご紹介させていただきます。まずはジャパンミュージックランドより仮想ミュージシャン仮想アイドル養成講座願書受付開始のお知らせです。セカンドライフで音楽ライブをやってみたい、またアイドルユニットを結成したい、自分で作った曲をステージで発表してみたい、そんな夢を叶える仮想ミュージシャン仮想アイドル養成講座第2期生の募集が開始されました。当講座では音楽知識ゼロから作曲ソフトを使ってオリジナル曲を制作する方法、また作った音源をセカンドライフ内に配信する方法やライブ開催に必要な全ての知識とスキルを身につけることができます。スクールのあるジャパンミュージックランドSIMは島内にたくさんのステージが設置されています。受講後もそのステージを使って継続的にライブ活動をすることも可能な好条件になっております。なるほど、全く音楽知識ゼロからライブ開催まで完全サポートをいたします。人前で歌うのが苦手、自分の声に自信がない人でも音声合成ソフトを使って作曲レコーディングまでが可能です。その音源を使ってライブ活動もできます。そんな優れたソフトが無料で使えるんですよ。何ですか？その使用方法や作曲のコツもご紹介します。これからパソコンで音楽を作ってみたい、ボカロソフトを買おうか検討中の方はぜひこのフリーソフトでボーカロイド体験をしてみてくださいね。全5回日曜日の夜に開講、受講料は無料プラス寮完備で仮想ライフを満喫しましょう。普段お仕事で帰りの遅い人でも安心、講座は隔週の日曜日の夜21時から行います。少人数制でアットホームな教室なので楽しみながら音楽のスキルを身につけることができますよ。期間中お住まいをお持ちでない方へ音楽設定も体験できる寮も完備しています。プライベートも充実しながら新しいお友達にも出会えますよ。ジャパンミュージックランドへのアクセスはこちらの今出ておりますねテロップの方になっております。なお現在一部のエリア以外は工事中ですのでどうぞご了承ください。お申し込みに関してなんですがジャパンミュージックランドの公式ホームページ、ジャパンミュージックランド .jp にアクセスの上受講案内講座内容というタブがありますのでそこをクリックしていただきますと講座日程の詳細や講座の内容が詳しく載っています。受講を希望される方はそのページにリンクのある応募フォームから応募してください。少人数制のため先着10名様限定です。ぜひこの機会をお見逃しなく、皆様の応募をお待ちしております。ジャパンミュージックランドに関する情報の詳細は公式ブログおよびホームページの方に載っておりますのでぜひご参照ください、続きましてエリア86からはエリア86にあるショップ LL から新作フリーアウトフィットのご紹介です。5月10日からショップ LL グループメンバー向けにフリー配布がスタートしていますのはベルボトムタイプのジーンズです。カラーは3種類、サイズは5タイプになっています。こちらはハド操作ではなくカラーごとにそれぞれのサイズが同梱されています。ひょっとしてメルモさん入ってるんですか？これメルさん入ってるやつだね、今日私が入ってる、ね、やっぱそうだ、今日モデルさんが ね、メルモさんですね、はい、上に来てるのも86のなるほど、前に出てそうですね、はい、はい、この今ねテロップに出ているのと今メルモさんの格好がスタイルが同じような感じなんですけれども、このテロップにありますように、以前に出していたトップスと組み合わせると、初夏のコーディネートとして楽しめます。なるほど、ね、今ぴったりですよね、まさにメルさんぴったりのね、ぴったりのね、いい感じで、はい、
ご紹介いたしましたアイテムはショップ LL グループメンバー限定で約1週間の無料配布となります。無料配布期間を過ぎますと有料販売に切り替わりますのでどうぞご注意ください。ショップ LL の最新情報につきましてはグループ通知のほか空豆ブログ内にありますエリア86オーナーラブミーリトルさんのブログラブのつぶやき2からもご参照いただけます。ということで以上たびたび夢大陸スポンサーシムから今週のインフォメーションでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。お疲れ様でございました、はい、感じでねございますけれども、はい、では、うん、早速インフォメーションも終わったところでセカンドライフの空の旅を満喫していただきましょうかということで、はい、はい、では皆さんこちらの方から出ていただきまして、私の飛行機で新しくできた SNO の空港に行ってみたいと思いますので、おー、いいな、いいな、はい、この赤い飛行機が私の飛行機でございます。これちょっと最近お気に入りでございまして、はい、これすごい乗るときにちゃんとね、こうやってね乗り込みアニメ、あら素敵、ね、こっちちゃんと後ろのとこからね、よい暮らせよい暮らせってこうね、あ、ほんとだー、すごいっていうね、やだやだ、よくできてる、すごい、はい、この今ちょっと一押しでお気に入りのこちらに出れば皆さん右クリックで座っていただいて乗っていただけますでしょうか。はい、あ、すごい、そうするとちゃんとね景色が自動的にマウスルックになるんだね、大丈夫ですかね、うん、はい、では早速先ほど説明したルールにのっとってここから SNO のシムニーでは行ってみたいと思います。しばし空の旅をお楽しみくださいという感じでねございますけども、かっこいい、ちょっと本当にこう飛行機でかっこいい、かっこいい、旅行するような感じでしょう、うんうん、ただですねここからその SNO のですねシムまで約10シムほど乗り越えますので、うわーそんなこと言ってたね、うん、なので無事に果たしてたどり着けるかどうかっていう不安がシム越えってやつですか。そうでございますね、うん、はい、そうすると何、最悪の場合は飛行機から落とされるとかかもしれないし、うん、それもまた面白そうでいいわね、てしまうかもしれないしって感じ、うんうんうん、はい、ほらおこげ立ちますよ、うん、おー、かっこいい。 NC17714 滑走路はクリア、離陸を許可するって出てますよ、うん、おこげ管制官から今ね、うんうん、そうね、じゃあこれが出ないと飛べないからね、これね、おこげさん素敵だわ、なんかね、よし、じゃあ今クリアになっておりますので今のうちにね、本当はこう一時停止して右見て左見てなのでね、一回ちょっと、うん、止まりきってないけども軽くスピード落としてからはい、では飛び上がりますよ。そんでね滑走路飛び上がってすぐぐらいがちょうどシム越えになってますので、お、はい、そのあたりでちょっとお気をつけいただけたら、すごいこの飛行機重そうだけど大丈夫かしら、いっぱい乗ってる、いい感じでしょ。でもこのねもっさき感がいいでしょ、このかっこいい、うん、おー、うん、モニちゃんがプカプカしてる、大丈夫ちゃんと記憶も、モニちゃん外に浮いてるよね、あ、モニちゃんが、モニちゃんがなんか大丈夫か、お、でもついてきてんじゃない、ちゃんとついてる、ついてるね、え、うん、じゃあちょっとここで、でね、ちょっとこれワンポイントアドバイスなんですけども、うんうん、SL の飛行機乗るときにいきなりね、うん、どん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 シム越えしてっちゃうと、うん、読み込みがつかなくてシムとかで、うん、なんつったらいいんだろう、あ、やばい、ちょっと待ってよ、落ちてない、危ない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 、ぶつかるぶつかる、話しながらだとちょっとシムのよ、危ないよ、ちょっともう一回今ねなんか怖いよ、ね、超えちゃったよ、ちょっと待ってよ、今ねなんかクルクルしてるんだけど今ね、なんかすごいな、アクロバット飛行か、ちょっと待ってよ、今ねちょっと待ってよ、あ、これでこれで安定させますよ、ちょっと前の飛行機の思い出すごいなこれで大丈夫かな、皆さん大丈夫でございますか、すいません、私吹っ飛ばされてるんですけど、飛ばされてる方に見えてる、うんうん、
大丈夫かな。メス様のアバターだけが遠くに見えるけど。あうん、いきなりちょっとねやっぱりね、あとね俺もね今ね操縦が非常に今、うん、できない状態になっておりまして、今怖いよ、えらいことだね、コントロールができずに、ちょっと急降下してるんですけど今すごい落ちてるのが分かる、大敵海に落ちました、アンコントロールでございますもうねあのね、アリン先輩笑えないよねこれ。そうね、人のこと言えないよね。うん、人のこと言えないよねこれね。ねえでちょっと言い訳させてもらっていいですか。ちむ声した途端に、全くコントロールが効かなくなりましたね。これってどうしたらいいの、ここから。ですね。一回降りた方がいいの。ちなみにメルさんも今あれだよね。私海の中です。海の中行っちゃってるよね。はい。じゃあ飛行機クリックして乗りますか。ちょっとじゃあ飛行機が見え、一回立ち上がって、はい、もう一回挑戦しましょうか。でもう一回挑戦してダメそうだったら、うん、テレポートで行ってみたいと思いますので、じゃあねもう一回あのスターティングポイントのところに集合しましょうか。一番最初のなんか変なとこに着きました。本当にじゃあ最初の一番最初のスタートしたところに行けばいいの。そうね、行きましょうかね。オッケー。先ほどのあのエアポートっての看板ありましたよね。うんうんうん、あそこにいます。あ本当に、じゃあちょっと今ね今順番に最初のとこ大丈夫ですか。早呼びしますよ、うん、スタートしてに行きます、ね、大丈夫、自力で行けます、うん、いけるかな。あとモニちゃんは大丈夫かな。ちょっと待ってね、今テレポートピッ、おこげさんは大丈夫、メルさんも来た、うん、いやびっくりしたわ、びっくりした。あのねちょうどこれね滑走路のね飛び上がった先あたりが、うん、チーム越えになるんだけども、うん、そこ越えた途端にコントロールが全くできなくなりました。もうねおこげさんがスタッフチャートでね、うん、メーデーメーデーって言ってるじゃあちょっともう一回ね出してみるので、ちょっと今じゃあこっちの方にもう一回移動して、ちょっと出してもう一回チャレンジしてみましょうかね。大丈夫ですかねえ。昨日でもねコース打ち合わせの時はとりあえずね大丈夫だったね。乗ってる人数違うからじゃないの。ねえどうだろう、でもそういうのもあるかもしれないね。うん、うん、乗っていいですか。はい、もう乗っていいですよ。さあ再チャレンジで、さあどうかな。二度目の挑戦で、これでダメだったらもうテレポートで行きましょうっていう感じでね、はい、あ、そしてちょうど今戦闘機と飛行機もう一機が飛び上がろうとしてる感じでございますね、うん、さあさあいいね。うん、はい、そしてモニちゃんは大丈夫かな、ついていく、はい、乗れないけどついていく、はい、了解でございます。さあ、じゃあよっ、飛行機からクリオネさんの足がニョキってさっきさ、お鉄の足が出てたんだよ。そう、ちなみに私もあ、今も出てます、ね、足が飛び出てます。そしてね、クリオネさんのこの足を組んでブランブランしてる足がねちょうど見えてる状態。あ、今ちょうど今ね、ほら飛行機が飛び立っていくシーンが見れて、ヘリコプターも来たよね。え、これちょっといつものハリウッドの風景に似てる感じ。あ、今一機飛んで上がっていた、上がっていた。そして軍用機の戦闘機がね F-15 イーグルも続いて離陸して、じゃあこの戦闘機の後にね、はい、お鉄エアラインもねテイクオフしてみたいと思いますから、うまくいくかなこれ。あ、なんか向こうにも人いるけど、うん、あ、来てますね。じゃあ順番順番になりますね。管制官もあれ顔ですね。リアルみたいだね。そう、本当の飛行場みたいでしょ。でもね、こうやってなんだろう、こっち側からは飛ぶだけよとか、こっち側は降りるだけよとか、あとは譲り合いっていう感じの気持ちでいると、うん、こうやってね、まさに飛行機遊びがね、さらに楽しくなるっていうね。あ、でも向こう側の人多分滑走路手前だから、先に行かせてもらっちゃおうかな。じゃあ先行くよ。そして私ローリングスタートで一時停止なしでそのまま行っちゃいます。さあ2度目の正直、うまくいってほしい頑張れ頑張れ、俺の
俺の飛行機頑張れ頑張れ俺の飛行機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 。あー戦闘機かっこいいわね。いや俺もあれ持ってんだけど今日5人乗れないからねあれだとあれは無理でしょそうそうそう。さあチーム越えどうかな。さあ今度はどうかな。どうかな。さあどういここまではいいんだけどね。そうここからがモニ君大丈夫かな。モニ君はなんかモニちゃんが今お席に着いてる。いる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 来た。そしてなんかいじらしいちっこいのがぶら下がってるから。あーこれあれかな。重たいけどなんとかいけそうかな。これ人が乗ってるからかな。なんかねちょっといつもよりも、うん、あでも大丈夫だ。いけるいけるいける。よしおおおおこれでいけるいけてる。はいしばしじゃあね空の旅をしたいと思いますよ、はい。でちなみに今ねこれ飛んでるところの下がなんだろう全部こう海になってるでしょ。で周りが島とか家とかある感じになってると思うんですけども、ここの下がちょうど海の部分はヨット専用のコース。うんで今下見るとちょうどヨットなんかも走ってるけれども、セカンドライフのヨットの大会なんかが行われたりもするコースなんだよ、うん、このちょうど下の。あそうなんだ、うん、だからねあのタイムを計測するね、機械があったりとか、大会の時の人なんかがね、めっちゃ本格的。そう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 。でその上はこういう感じで飛行機のコリドー的な感じにねなってて、うんうんうん、はでこのままじゅんぐりじゅんぐり10シムぐらい進むと目的地の SNO 空港に着くんだけども、果たして無事に着けるかなという感じでねございますけれども。でね、ちなみにさっきちょっと言いかけて失敗したんだけども、今こうやってどんどんSIMを進んでっちゃったけれども、うん、読み込みがつかないとね、SIM越えした時に落っこっちゃったりっていうケースがあるんで、うん、そういう場合はね、今みたいにこうやってね、一回SIMを越える前にSIMの中をぐるーっとこう回って、うん、周りを読み込ませて時間を稼いでから次のSIMに行くっていうやり方をすると、SIM を失敗する確率が減ります、うん、へーさすが。そうこういけいけどんどんじゃなくて、そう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 、ゆっくり行けってこと。今だからね、一回今ここのSIMでぐるーっと回って、今ね周りを読み込ませて、それから次のSIM飛び込むっていう感じで、うんうん、これやるとね結構ね、SIM越えしてからのその、うん、次のSIM に入った時とかでもスムーズに行けたり、うん、こんな感じでね、周りの景色も見れるし、周りも読み込みもさせれられるしっていう感じで、こんな感じでね、SIM の一つの SIM の中で一回転して周りを読み込ませてから次の SIM に行くっていうような感じにするといいでございますよっていう感じ、うんうんうん、なるほどね、はい。そして次のいいですね、船とかもたくさん見えてね、うんうん、ね、素敵なんだとね、周りにも素敵な建物が見えたりとかね、あと船とかね、うん、トロールリングの船がね、漁船になったりとかしてね、うんうん、こんな感じでいろいろ楽しめちゃったりなんかもするんでございますよ。あでも順調だね、最初のあのスムースまさかの墜落、メーデーメーデーになるとは俺も思わなかったかな。ご愛嬌ご愛嬌ねえ、うん、でもアイアクシデントもちょっと面白いからね。そうね、まあ、うん、ね、俺的にはセカンドならではね、セカンドライフならではだけど、うん、リアルじゃ大変だけど、だからあれリアルでこれやったら大惨事だよ危ない危ないってね、リアルだったらね。ちなみにでもあれ、さっきSIM越えして、SIM越えの影響で、あそしてまた今また下に向かってるが、あ海にぼっちゃーんいなくなって、あーやっぱりなんかあんのかね、再びね、いい感じで飛んでたのに ね、 おね、こっからそのまま遊んでいけるの、また今ねそれを試してみてるけれども、うん、いけるかな、いけそうだけど、いけそうな感じ、これどうかな、うん、このまま水中行くかそれも面白いかも、ほら出た出た、全然おーいけたいけた、いい感じ、あらららららすごい、あらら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 らあらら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 、おいけたね、でもいけてるいけてる、全然すごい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 。でもさ、普通だったらさ絶対ありえないけど、これもまた SL らしいよ、セカンドライフらしい、そうそう、水中からまたね、リリースする、水の中からまたリリースするね、うん、
まあ、落ちたところで誰も死にゃしないからね確かに ね、 ね、うん、だからこそできることみたいな、うん、確かに、あらららら、またちょっと、あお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 、あれね、なんかね、ちょっとね、いつもの感じとね、やっぱ違うね、やっぱ人が、俺もこんだけ人乗せたのも初めてだからね、うん、だから自分一人とか、まあせいぜい二人、そうね、だとそんなに問題でもないんだろうけど、うん、フルで乗っちゃうとやっぱりいろいろあるんじゃない？そうね、やっぱり若干ね、でもね、こんだけ乗ってて、でもここまで来れてる、ね、でも順調にいってるよね、これ優秀な方だと思いますよ、あのです、ね、昔だったら 3,4 シムぐらい行ったらもう終わりとか ね、 ね、うん、そんな感じになってるパターンが多かったけども、さあまだもうちょいかな、もうちょいかな、あーまたちょっと海突っ込んでくるが、またコントロールがやっぱね、なんか違う、いつもと昨日とも違うし、たどり着けるねえ、これもうちょっとじゃないの、もうちょいよ、あ、見えてきたよ、あと2シム先だよ、あ、全然 OK じゃない、これで最悪自力で飛ぶのね、この時点で海にも落ちたら、そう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 、で滑走路がほら、うん、見えてきた、あ、見えてきた、見えてきた、あとはかっこいい、なんかフラフラしてるけど大丈夫無事に降りれるかなって感じでね、なんか斜めから突っ込んでるけど大丈夫かな、あ、こっち、あ、でも大丈夫かな、あ、いい感じで来てるよ、お、来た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 、お、いいんじゃないこれ、あ、すごい素敵、あ、来た来た来た、あ、いい感じいい感じ、いい感じいい感じ、うまいうまい、これだけどでもね、ぶっちゃけ途中でね、コントロールが効かなくなったり、また効いたりっていう繰り返しに陥ってたので、なんとか無事に。その割に良かったんじゃないですか？なんて来たね、うん、今ちょっとカメラさんが、カメラマンさんが落ちたので、落ちちゃったみたいなので、映像がちょっと切れちゃうかもしれませんけど、若干じゃあね、お待ちくださいね。はい、これで待ってましたね。はい、よかった、ちょうどでもランディングまではバッチリ映ってましたよ。じゃあね、うん、さあ、あのこっからちょっとちょうどね、飛行機であのターミナルのとこまで移動する感じになるので、この街中移動して、はい、ちょうどモニちゃんがカメラマン復活した時に、この SNO の建物のご案内ができるような感じの流れに、なるほど、はい、ね、じゃあ実際に行ってみたいと思いますよ。じゃあ今モニちゃんがオンラインになったので、ターミナルに到着したらテレポートを送りますので、モニちゃん少々お待ちくださいませよ。はい、そして今目の前にちょうどターミナル、ちょうどここのターミナルからの建物に入りますんでね、うんうんうん、よいしょ、じゃあここで止めてしまって、私はモニちゃんに素敵、ターミナルの色とマッチしてるわよ。いいでしょ、いいでしょ、うん、しかもちゃんと無事にターミナルのところ、こう飛行機、うん、ちょっと大きさが小さすぎるんですけどね、私の飛行機だとね、うんうんうん、 TP 送ったけど、これだかな、お、これだ、モニちゃん、なんか俺また乗り込んでるし、バグってあれ、降りれない、降りれない、大丈夫かな、で、なんで、もう普通に立ち上がってもらえれば、立ち上がったんだけど、うん、動けない、動けない、そしたら、うん、じゃあできない、ちょっとテレポで呼んでみましょうか、うん、大丈夫かしら、ダブルクリックテレポートでもね、うん、あ、できた、あ、やっぱね、指紋声がかなりハードだったみたい、もうエンジンも止まらなくなってますね、回っちゃったまんまなってますね、ブンブン言ってるよね、はい、さあモニちゃんも大丈夫かな、戻ってこれて、今ちょうど読み込み中かな、読み込み中ですかね、あ、大丈夫みたいですね、もう大丈夫です、はい、ちなみに今ね、俺はセカンドマシンの方も、固まってしまったので、ちょっと番の方が今モニターできるようになるまで時間、うん、あ、来たかな、ちょうど来ましたね、うん、じゃあモニちゃんの準備ができ次第という感じ、うんうん、はい、そうですね、じゃあその間にちょっとね、こう周りの
風景的な感じのね、はい、もので、ここがはい、はい、OK、 お帰りなさい。じゃあ早速ご案内というか、無事になんとかね、はい、着きましたけれども、はい、こちらがですね、新しくできましたですね、6シムを使った空港、大空港、すごいね、N 規模が半端ないですね。でしょ、これ全部6シム、空港だけで6シム使ってますからね、これね、すごいわ。SNO エアポートというんですけれども、はい、SNO はですね、セカンドノルウェイルフトハンの頭文字を取って、SNO というね、うんうん、はい、感じになってるんですけども、はい、こちらの空港ね、今到着したような感じで、自分の飛行機をこうやってつけて、ターミナルとかももちろんね、遅刻機をつけて、うん、ることもつけることもできますし、あとはね、はい、空港の中央あたりを見ていただくと、いろんな飛行機が今止まってるかと思うんですけれども、こちらの方にもやっぱりコンコルドがあるって出てる。あ、本当にコンコルドどこ、うん、あ、本当だ、本当だ、ある。じゃあターミナルの後で、あっちのターミナルを上から見るんで、じっくりあのコンコルドとか見れるかもしれないね。おー、嬉しい、うん、だからね、こんな感じでね、実際自分の飛行機をもうまさに空港で満喫して飛行機遊びをしちゃうことができたり。なるほどね、大空港なんでございますね。はい、じゃあかっこいいですね。私もこの私の飛行機を、テイクして、はい、実際じゃあターミナルの方に行ってみたいと思いますけども、よいしょ、あれ俺なんか SL の動きがおかしいな。大丈夫ですか。はい、じゃあこちらでございます。こちらから、こちらのターミナルの入り口から、あ、ここから、はい、はい、あ、なんか俺ね、歩けなくなってる、なんかおかしいよ。でもメサもおかしい動きが、大丈夫、なんかね、止まる、うん、止まる、俺も大丈夫、本当に俺ね、逆にね、私もちょっと今ね、動きがねおかしいね、アバターの、ちょっとリロードしちゃいますね、俺。オッケー、アバター私のも読み込めなくてグレーになってるそうですが、全然オッケーです。やっぱりね、これグレーですけど、うん、今日はね、かなり過酷だわ。じゃあその間にちょっとモニちゃん、こう、これ入っていいのかしら、ここ、あ、ゲートがあると思うんですけど、中入っちゃってもらって、はい、いいですよ、はい、はい、でね、これね、ちゃんとね、中もね、本当の空港みたいに作り込んであるんで、はい、中の方をちょっとね、見ながら、先に行ってていただけたらと思いますよ。超リアル、うん、こっちだね、きっとね、うん、こっちだね、どうね、ちゃんとカートもあるよ、すごいすごいね、ここターミナルエリアってこっちってこと、まさに本物の、なんつたらいいんだろう、小物とか作りとか、うんうん、すごいことになってるでしょ、うん、すごい、本当に本当にすごいわ、本当に空港だ、本当に空港だよ、ね、あとね、俺スカイプしてるからちょっと聞こえないんだけど、これスカイプ、俺、うん、通常だとね、ちゃんとその空港のあのアナウンス、アナウンス、搭乗アナウンスとかね、この人の、うん、何、騒音的な、うんうんうん、そう、ざわざわざわっとするね、その喧騒みたいなのが聞こえたりとかしてね、またそれがね、さらに雰囲気を醸し出してっていう感じになってて、うん、素晴らしいと思いますよ。さあ今戻ってこれて、今読み込みしてますので、やっぱ10シム以上超えるときついね。さすがにね、自分で言うのもなんだけどっていう感じで、でもやっぱりテレポートできちゃうよりも飛行機で来る方が雰囲気出るから、全然、そうね、逆にね、うん、やっぱりそこら辺はねっていう感じで、そうそう、そこはね、うん、しょうがないんじゃないね、うん、価値あるんじゃないね、なのでこれ多分やっぱね、あと1個の乗り物で5人ぐらいであんだけ来ちゃうっていうのもね、なかなか、でも逆に優秀なんじゃないかなっていう感じですね。何機かに分ければよかったってこと？一番いいのはそれぞれで操縦していただく、それぞれで、だったら私は飛行するな、ベストなんでございますから、ね、はい、お待たせしました。それとほら、軍用機のさ、ものすごい容量の大きいやつあるじゃん、うん、人とか物とか運べるやつ、うんうんうん、あれだったらよかったか、もうちょっと余裕あったかも、逆にね、
はい、はい、じゃあお待たせしました。じゃあ早速空港のこのターミナルを私の方がご案内させていただきたいと思いますので、はい、こちらの方へお願いいたしますね。多分私が SL 復活するまででこのエスカレーターを降りていただきまして、はい、ね、でこう戻ってくる間に多分モニちゃんがいい感じでね中とかを映してもらってたかと思いますけれども、はい、まずこちらがね1階部分の搭乗手続きカウンターなのもねちゃんと作ってあって、うんうんうん、あら私飛行機会社持ってたんだわ、うん、クリエアだって本当だえいつの間にでもこれ C じゃなくて KU クリエアのね、ちょっと違う、私 KURI って書いてるもん普通の時そうなんだおー、うん、なるほどね。そうでもねこれ実際にあのセカンドライフの中で飛行機を持っているオーナーさんが自分で航空会社を作って、うん、であの、うん、お客さんをこう遊覧飛行させたりなんていうことをねやってらっしゃる、楽しそう、いっぱいいるんですよ、はい、そんなことしてる人いたっているの、いっぱいいるんですよ。しかも、もうここら辺のこの SLCS とかこの、うん、もうまさにあとこのクリエアとかさんとか多分これ個人でやってらっしゃる方だと思われますね、うん、はい、We take you there、 どこ連れてくるんだろう ね。ちなみにだからね、あのこういうとこのね、あの、うん、お店のカウンターっていうのかな、あとは事務所みたいなところとかに行くと実際ノートカードで、うん、あのご利用のご案内みたいなのがあったりとかして、ご予約したらこんな感じで飛んできますせみたいな感じの説明とかあったり、結構あるんですよ。だからこっちが結構リアルである飛行機会社も出てますね。そう多分ねリアルの飛行機会社のところはまあ空きスペースのところが空いたまんまじゃ寂しいから、ね、入れてるのか、エミレーツ航空とかね実際あるところありますからね、うん、カンタスも出てるし、うん、ね、だからこっちの方も同じような感じでカウンターが作ってあるのかな。日本の航空会社はないのかしらね。ね、だからあの、うん、考え方としてはさ、あのショップのテナントさんモールのような感じで、ね、そういう、あー、なるほどね、飛行機の何て言うんだろう、自分の航空会社をテナント的にこの空港の中であの入って、うん、で倉庫なんかも借りてらっしゃるっていう感じの方がたくさんいらっしゃるみたいですね、うん、はい、へー、じゃあこちらのエスカレーターをですね今度はじゃあ2段階上に上がっていただきたいと思います、はい、はい、そしてこの2段階を上がった先には空港がねこう一望できるねこうロビーがきちんとかっこいいしてね、あれコンコルド行っちゃったかな、うん、行っちゃったみたい、コンコルドいなくなっちゃってる、ね、いなくなってる、本当だ、残念、エアバス的なの、なんか人がポツンと、ああ本当だ、多分じゃあ出発も離陸のお時間になって行ってしまったのかもしれない、ね、乗り遅れた人なのかな乗り、いやその割にスタイルはなんかちょっとね、ねえキャプテンです、キャプテンの格好してるから、キャプテン的な格好ですね、うんうん、うん、まさかのハイジャック違う、ね、でもあれじゃない、女性の人もなんかこうキャビンアテンダントみたい、キャビンアテンダント的な格好してて、機長さんがいらっしゃって、あ、おこげさんが言っております、キャプテンが乗り遅れる男性というねそういうことなんですね、これじゃあ誰が運転してたのやっぱハイジャックかな、ハイジャックだったのかもしれないっていうね感じでございますけれども、うんうん、あ、でもね奥にね青い飛行機が、飛行機綺麗だ ね、かっこいいのが止まってて、うんうん、そう、でもね今あのちなみにあの奥に見えてるあの飛行機が今セカンドライフの旅客機の最新作話題、あの青いの、そう、乗ってる人結構見るんですよね。しかもあのさっきも言ったんですけども、ちょろっと前説の前の時に番組前に言ったんですけども、自分であの好きな色に変えれるんですよあれ、うん、だからそういうのができるのもやっぱ人気の一つなのかなっていう感じでございますね、うん、でちなみにね、あのなんだろう、真ん中辺にも小さい飛行機が黄色と白の飛行機とか止まってるでしょ、あの辺のとかのもね結構人気機種だったりなんかも、ちょっとちっちゃいやつ、そうちょっとちっちゃいやつ、うん、ね、はい、こんな感じでね空港が見渡せるロビーなんかもある。こちらがね、
A ターミナルと B ターミナルがあるんですけども、A ターミナルというメインの方のターミナルになっているところでございますね。はい。さあ、いい感じで、あ、また飛行機が列されて、じゃあ次のところに進んでいってみたいと思います。はい、では皆様こちらの方にお願いいたします。でも本当になんか大空港に来たような気分になれるでしょう、うん、ここなれますね。飛行機とか乗らない人でもこうなんかちょっと楽しめちゃうでしょ、ここだと雰囲気がね、うん、ね、うん、はい。そしてここの2段目まで折れましたら今度はこちらに曲がっていただきまして、はい、一番ゲートをくぐってお外にもう一度出て今度は B ターミナルの方にね行ってみたいと思いますので、はい、こちらの方へお願いいたします。じゃがじゃん。さあ皆さん無事に来れてますか。はい。でね、またねこれね6シムだけある、あるだけあって、うん、この B ターミナルまでも結構距離あるんで広っ、はい、B ターミナルに行くまでにちなみに1個、SIM 丸々歩いてマジですか走れますか、大丈夫ですか。大丈夫ですよ。まあ周りのね景色見ながらねこう、うんうん、楽しみながら歩いていただけたらと思いますよって感じで、はい。でちなみにさっきあの飛行機降りてきたところはやっぱり着陸専用の滑走路なんですけれども、うん、今こっち側にあるここがね離陸専用の滑走路、うん、だからハリウッドだと離陸と、なんだろう、着陸が両方に2つ並んでたけども、うん、こっちはねここそれぞれで、そう、シム越えで俺も今止まんなくなった。シム越えたなんか一瞬止まんな、ね、止まんない、止まんなくなっちゃった、うん。ね、こっちはね、この SNO の空港の方はもう完全に離陸と着陸がこう離された形の作りになってるという感じで、離陸する人はこっちから専門でというかこちら側からオンリーでお願いしますという感じになってるんですね。はい、はい。そしてじゃあこちらの方にお願いします。もう SIM 手前で止まって説明しようと思ったんだけど思いっきり SIM 落ちちゃいましたね。落ちたかなーっていうかもう歩いてるのが止まんなくなっちゃった。あ、本当に。うん、何もかな、落としちゃおうかしら、うん、あ、いいや、説明だけ聞いてます。それでもしかしてどっかでアバターが止まったら、そうね、もしだったらまたテレポートとか呼ぶんでいつでも走っていただけます。走っていかれますから大丈夫です。大丈夫ですか。はい、はい、来た来た来た。でちなみにね今いるとこの右側がこれなんか床が抜けてるとこあるでしょ。抜けてる、うん、ね、これカメラ飛ばして見ていただくといいんですけども、ここ実はエレベーターになってまして、うん、地下の格納庫になってるんですよ。かっこいい。で、すごい、これ格納庫やっぱりレンタルとかをしてるので、ここでレンタルした格納庫レンタルした人なんかはここのエレベーターで飛行機を乗っけて実際に空港まで上に上げて飛行機を飛ばすこともできるようになったんですね。はい、もうめっちゃなりきりですね。でしょ、うん、できちゃうね、うん、だからそのさっきも言ったなんだっけセカンドライフで航空会社をやってる人なんかもここをもう借りて、うん、ここから飛行機を出してお客さん乗せて遊覧飛行なんていうようなこともされたりしてらっしゃる方もいらっしゃるみたいでございますよ。はい、ね、本当機会があったらねこのまたねエレベーター飛行機乗っけて上に上がってくるシーンなんかも迫力があるので、ただなかなか見る機会が少ないからね、このエレベーターのこの昇降シーンを見れた人はかなりラッキーかなと。ラッキーいう感じで、うん、はい、ございますね。なるほど、はい、ね、なかなかこう使う人と時間が合うっていうのがね。そうね、でやっぱ海外の人が多いからね、うん、どうしてもやっぱりなんだろう、朝とか昼間だと少なめになってるかなっていう感じでございます ね。はい、そして無事に今度右手に見えます建物が SNO の B ターミナルでございます。はい、ここもねもうなんだろう、滑走路以外のところは誰でもレズができますのでね、今ちょっと目の前に飛行機がドスンって現れましたけども、うんうん、こんな感じで誰でもレズですることができますのでね、誰でも気が、うんうん、あのグループ加入とかもしなくても全然大丈夫ですんでね。あ、そうなんだ。もう完全にパブリックエアポートになっておりますんでね、うんうんうん、はい、もう皆さんどなたでももう楽しめるようになって、ただそのなんだろう、
離陸専用のところは離陸で使うとか、着陸のところは着陸で使うとか、うん、あと譲り合いの精神とか、そういう感じで譲り合いながらね、うん、皆さんで楽しく使っていただけたらいいかと思いますね。はい。で、あとはね、今こう立ってるところみたいに1階部分はやっぱりこうお店テナントさんなんかもあるんでね、こちらでお買い物なんかもしてもいいですし、あと買い物しなくてもね、見てるだけで、うん、ウィンドウショッピング的な感じのね、楽しみ方なんかしたりするのも楽しいんじゃないかなっていう感じでございますよ。はい。ほい、ね、またモニちゃんがこういい感じでカメラをね、こう B ターミナルを撮っていただいておりますけれどもね。でね、じゃあ、この B ターミナルの失礼しました、建物の方のね、中に早速入ってみたいと思いますので、で、じゃあこの B ターミナルの、はい、ちょっと長めのいいあたりのところに来てエンディングという感じしますかね。本当はもっと紹介したいとこいっぱいあるんですけども、ちょっとね、はい、飛行機事故が続きましたので、はい、じゃあこのエレベーターに乗って、難しいそれ、入って、はい、まあ、エレベーター呼び出し中でございます。またこのエレベーターもね、でも飛行機事故も美味しいよね。結構番組的には面白くて美味しいかも。美味しい美味しい。やってる本人はもう冷や汗もんでございますけどね。必死だけどね。必死でね。はい、皆さん乗れましたでしょうか、無事に。はいはい、そして3階に上がりまーす、はい、ね。でね、このエレベーターはさっきのあの地下の倉庫の格納庫にもつながってるんで、このエレベーターを使ってその地下の格納庫に降りたりなんてこともできるんでございますね。はあ。ほい、そして到着したのがね、 B ターミナルの方の搭乗ゲートという感じでございます、ね、景色いいですね。いいでしょ、滑走路見えるし海も見えるし、そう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 、ちょうどこのね、右側がその離陸専用の滑走路があって、その奥が、うん、なんだろう、セカンドノルウェーさんのシム群がねこう見えてる感じで、電車も走ってる、電車も走ってるのかね、船が走ったりとかもしてる、ね、そうそう、あら、ちょっとこれ改めて見ると綺麗ね、うん、すごい綺麗よ。見てないのか、これ飛行機で遊んでばっかりいるからあんまりこうやってゆっくり見たことなかったんだけどもね、またこんなのもね、景色なんかもだから飛行機好きじゃない人もね、あ、俺いいこと思いついた、飛行機好きでパートナーさんがいらっしゃって、うん、もうパートナーさんの相手ばっかりして全然飛行機で遊べないよっていう方はここに連れてくればね、うん、パートナーさんとおデートもできて、自分も飛行機遊びもできて、一石二鳥かなっていう。なるほど。お、これちょっといいアイディアじゃない、俺ね。なんか鼻で笑われてる感じがねしますけど、ね、いや、うんうん、パートナー乗せて飛行機乗ればいいじゃんね。それでもいいしね、うん、一石三鳥じゃないじゃんね、うん。でもきっといつも飛行機ばっか乗らされて嫌なのかもしれないよね、そういう人って。そうね、うん、そこはお互い様ってことで、お互い様、何回かに1回は買い物に付き合ってあげればいいじゃん。なるほど、ね、そうだね、うん、はい、メルモシャーマンの恋愛相談のコーナーでございますじゃないですか。うわ、でもね、的確なアドバイスだと思いますよ、うん、うん、ねー、ね、はい、そしてね、 B ターミナル来ましたけどもね、ちょっと景色のいいこっちの反対側の方はやっぱりこうゲートがあって、やはりこう航空会社さんね、 S セカンドライフで航空会社さんをやってらっしゃる、ちょうどカウンターがあって、あ、今ちょうどね、かっこいい、あの人すごいリアル、なんか職員さんいたね、職員さんって感じよ ね、うん、いかにもって、アレックスさんね、パイロットさん、かっこいいパイロットさんいますけどもね、はい、ね、こんな感じでね、もう本当にだからセカンドライフの中でももうこういう空港の一つの世界がきちんと作られてるっていうね、うんうんうん、もうこんな感じの一度で二度も三度も四度も美味しめる、美味しみっていうか楽しめるかなっていう感じの、うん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 、はい、この新しいスポットなんでございますけども、じゃあね、ちょっとお時間が来てしまって、本当はもっといろいろ紹介しなきゃ、じゃあちょっとこちらのね、この待合室ちょっとお借りしてね、こちらの方からエンディングイーという感じにしましょうかね。
はい、座っちゃっていいんですか。座っていいですよ。じゃあね、お座りになっていただいて、はい、じゃあ私もこちらに座ろうかな。じゃあ本当はだからね、これね、あら、私どこ座ったかしら。お、栄養が効いちゃってるのかな、クリスさん。あ、本当だ、潜っちゃってどこ行っちゃったって感じ。はいね、うん、え、みんなちゃんと座った。あ、なんかメさんメさまの座り方もう寝っ転がって楽しんだけどね。いいね、ここもね。ちょうどほら今飛行機が、うん、ね、ちょうど離陸し、うん、行ってる感じで、本当にだから空港に来たような雰囲気がね、楽しみですね。あの、うん、今まではこのハリウッド空港が1シム使ってるところが、まあ、一番大きい空港で、うん、まあ、老舗でメッカ的だったんですけれども、今回この、うん、空港が新しく6シム使った大空港がすごいね、6、いきなり6、うん、6シム、うん、なので、あの、また飛行機好きな人の新しい新たなスポットという感じで、ね、新しい新たな、新たな、一緒だよね、普通が痛い状態でね、なんでそう新たなスポット、そうね、いけない、いけないですね、もう、もうこの何されんの、あ、新しいスポットじゃもうあれだよね、新しいスポットでいいのかね、来ていただいて、うん、楽しんで、うん、いただけたらいいんじゃないかなっていうふうに思いますけれども、思いますね。じゃあ感想の方を聞いてみたいと思いますけれども、じゃあ今度はメルモさんから聞いてみましょうかね。メルモさん、いかがでございましたか。はい、楽しかったです。うん、私あの空港って、ね、好きなんですよ実は。あ、そうなんだ。へ、あの、別に飛行機乗らなくても、それこそ飛行機乗らなくても、うんうんうん、あの離着陸を見てるだけでも楽しいと思える人なんで、うん、あ、でもそういう思える思える、うんうん、で、その、ま、中に目を移してこう人の行き来を見てるのも楽しいなと、うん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 、楽しめる人なんで、うん、あの、ここいいですね、すごいね。逆にこうこんだけ大きな立派な空港、国際空港、まだね、本格的な空港があるなんて知らなかったから、まだできて多分ね1ヶ月2ヶ月ぐらい、あ、そんなもんってないんじゃないかな多分、うんうんうん、あ、楽しかった。じゃあ今度メルモさんもあのね、オフの時にはお仕事ない日はこちらにねいらっしゃって、ちょっとブラブラとお散歩したりとか、おデーツでもいいですし、もしくは飛行機乗って遊んだりなんていうのもね、あのね、飛行機はねどうだろうか、絶対どれかとねぶつかるか胴体着陸か下手すりゃ墜落するんじゃないかと思うんで。大丈夫よ、今日2回墜落してるから全然大丈夫、しなくて大丈夫よ、そこらへ、うん、うん、ね、はい、うん、じゃあありがとうございました。はい、じゃあクリオネさんはいかがでございましたか。はい、私もねエアポート好きなんですけど、あのやっぱりねセカンドライフの中にやっぱこれだけ飛行機を持ってて、うん、飛行機をこう乗って楽しんでる人たちがいるんだなっていうことは結構驚きましたね。飛行機が止まってる量もすごいじゃない、こういうところに。でしょ、うんうんうん、でね、ちなみに ね昨日の日曜日の昼間に、私、うん、コース打ち合わせという名の飛行機遊びをしてたんですけれども、もう渋滞しまくりなんですよね、離陸も着陸も。あ、じゃあもう本当にリアルと同じですね。リアルと同じ、うん、だから海外の方がやっぱりねたくさんいらっしゃるんで、その、なんだろう、日本の昼間で海外のちょっと夜の夕方あたりなんていうのはね、うん、もう本当にもうちょうどアイドルタイム的な感じで、はい、今度はね、あのお客さんじゃないけど、そこにさっきお手つが言ってた場所に立ってて、うん、誰かに乗っけてもらっちゃうかしらとか思いますね。いいかもしれないですよね、うんうん、あの海の中に落ちない人に分かるね。そうでね、うん、あとね SL の飛行機もね、以前のそのなんだろう、シム越えに3回するとこうシムに突き刺さっちゃったりとかクラッシュしたりっていうイメージが強いじゃないですか。だけど、うん、最近はね、あのスクリもだいぶ発達してきたし、うん、飛行機自体の技術も進んでるので、そうそうクラッシュとかもねしなくなってきてるんで、うん、あの実際昨日ねカメラ打ち合わせで、あのモニちゃんとゴゲさんと俺だけの時はね、もう全く問題なくスムーズに、うん、私の華麗なる飛行機のこの腕前を見せられたんだ、見せてたんですけどもね。なるほど、今日ね同じこのテクニックを見せようと思ったら、まさかの2回墜落でしかもそのうちの1回は1回海に落ちてからの、そっからまたザッパーンってね発射するみたいな、ね、よかったよ、よかったよかった、なっちゃいました
ほらね、美味しかったですって思ってね、映像お兄ちゃんが絵的にはね、そうこれ飛行機以外の空飛ぶの見るものはいけないんですか？やっぱり飛行機なのね。でもね、たまに宇宙船とかで来てる方もいらっしゃいますね。あ、それもありなんだ。飛ぶ乗り物なら一応はいいのかな。大丈夫ですね、はい。ヘリコプターとかだよね。そうだからね、逆にここはね、旅客機のこうなんだろう乗り物が今多く見入り受けられる感じになってるけども、全然これね、逆に軍用機とかでも降りてきてても全然戦闘機とかでも大事、ヘリコプターも大事。お鉄道はセスナーだよね。そうセスナーに似た感じのね、もうちょい大きめのやつだけども、そう、ああいうのもし、あとはだから、ミレニアムファルコンを出そうっていう、たまにね、そういうミレニアムファルコンとか乗ってくる人ね。ああいうのでもいいんだ。オッケーよ。なるほど。マナーさえ守ってね、譲り合いとルールの精神、ルールを守って譲り合いの精神とマナーを守れば、もう空飛ぶ乗り物だったらもうウェルカムっていうね感じでございますんでね、はい、もうぜひぜひね、乗り物下手くそだからちょっとななんて思わないでね、逆にどんどん楽しんでもらえたらいいんじゃないかなと思いますよ。はいね、じゃあそんな感じで今日のたびたびを締めたいと思いますけれども、はい、様いかがでございましたでしょうか。本当はね、もっと細かくいろんなところ紹介したいところたくさんあるんですけれども、ちょっとお時間の都合とかね、私の墜落事故等々でね、紹介する時間がちょっとなくなってしまいましたけどもね、実際に来てもらえたらいいですよね。でも自分でね、実際に来てもらうとこの迫力とか楽しさとかは肌で感じていただけると思いますのでね。今からおてつさんがね、Facebook の方に貼りますからね。はい、場所の方の URL をね、SLURL 貼らせていただきますのでね。はい、はい、そちらの方で来て、あとね、SNO って検索で入れていただきて、場所で検索していただくと出てきますので、はい、はい、そちらに来ていただいても大丈夫でございますんでね。あ、なるほどね。はい、そんな感じで、では今日のたびたび夢大陸はこの辺でお別れしたいと思います。来週もまた素敵なところをご紹介させていただきたいと思いますので、お楽しみにしていただけたらと思いますよ。では次回もお楽しみに。ハッピートラベリー、また来週。忘れたくはないから、二人